はい、皆さんおはようございます。金さん、カズさんおはようございます。また金さん見ようと思いなさい。こちらですね、ペンペンテールはガチガチっていいんじゃないですかね。寒いです。今日もよく晴れて寒い。晴れると風が強くて体感温度が寒いです。風がね、前は少し吹いてましたけど少し静かになりましたね。秋でしたけど、教訓としましては、私の教訓その1としましては、やっぱり、風が吹いてると電波が途切れて制御不能になります。それでね、どっかに飛んでいっちゃった。いいそうだったんですよね。遊びましたね。じっとしてもらえるんだったらいいんですけど、制御不能になりますとね、電波が途切れても戻ってこないですよね。あさっての方向へ飛び去ってしまおうとしてました。焦って自動復帰っていうかね、バッテンボタンを押しました。ホームか。セットするってのがあればね、いいんですけど、焦りますよね。というわけで、風が強いと飛ばしますとね、ドローン飛ばしますと経験上スパン飛ばしていましたね。ゆらゆら揺れて制御不能に
になりました。そして、さよなら、お前はどこへ行く？どこへ行くんだよってね、非常に焦りました。皆さんもお気をつけください。時たまにみんなブラックアウトになってね、出ますよね。回復しなくてどっか行っちゃうんですから。さよなら皆さんつってね、それが怖いっすね。というわけで、ドルキンさん、カズさん、面白い動画をアップしてください。ドルキンさん、奥さんとやりとり、ペシペシを入れると思うんですけどね、気温もパンパンつんでね。ドルキンのコスモレンジですね。ポテッとね、じゃがいもね、ポチッとね、というわけで、どうかいいねボタン、登録ボタン、よろしくお願いします。今日はいらっしゃい、行ってきます。今日も50になっております。今日も元気にポチッとね、ドルキンさんのお母さんの店内のポチッとね、ポテトね、じゃがいもね、ポチッとね、失礼します。ポチッとね。